東北フリーブレイズ6対4での勝利でした。若林監督でございます。おめでとうございました。ありがとうございます。まず久々の白星、お気持ちいかがですか？いや本当にこの6連戦で、まあ、たくさんのファンの方が、応援しに来ていただいて、まあまあ、やっと60分勝ちをお見せできることができて、嬉しいですし、で、まあ、これで、しっかり明日も、連勝して、まあ、ホームの、ジャパンカップを終えるようにこの勢いを明日につなげていきたいと思います。今日の試合内容いかがでしたか？そうですね、まあ、1プリ2-0で、ビハインドだったんですけど、内容は良かったと思うんですよね。まあ、ちょっとディフレクションとあと PK でうちのディフェンスに当たって失点してしまったので、本当に選手たちチャンスも、作ってましたし、今日全体的に60分間まあ、いろいろミスはありますけど、よく戦って、で、まあ、最後も追いつかれて、そこで、まあ、延長前にこう取り返したというのはすごいチームにも自信になる、まあ、ゲームだったと思います。第2ピリオド、まあ、その悪くなかった内容から第2ピリオドの息の反撃でした。ここでまたチームに勢い出たように感じますが、いかがでしょうか？そうですね、まあ、1ピリ2ピリの間にはまあ、点数気にしないでこうプレーをこう続けようという話を、した結果、まあ、選手たちも淡々と自分たちのプレーして、で、まあ、パワープレーで流れからですけど、まあ、パイアットが、決めて、まあ、そこからこう、まあ、少し気持ちが楽に、なったと思います。まあ、ちょっとお話前後しますが、延長での負けが続いていて、まあ、中1日挟みましたが、この中間はこうどんなことに取り組んで今日のゲームを迎えたんでしょうか？そうですね、まあ、一つはパワープレーと、あと、まあ、延長三々の練習したんですけど、今日は延長なかったんで、はい、まあ、やはりこう延長で負けが続いたので、まあ、三々のプレーの確認とか、あとスペシャルプレーの確認とか、はい、そういうことをしました。選手のメンタルというのはどうだったんでしょうか？どうでしょう、結構、まあ、こう疲労が溜まっているところもあると思いますし、で負けますとこういろいろストレスも、あると思うんですけども、でも、まあ、ここはこう なんていうんですかね、こう歯を食いしばって、耐える時期だと思いますし、まあ、今ずっと休んでないんですよね。10日間ぐらい休んでないんですよね。で選手たちも疲れると思いますけど、まあ、でもそこも精神的に体も一回鞭を入れて、まあ、悪いものを、こう経験して出して、でそこからまた積み上げていかないといけないと思いますので、まあ、これで、まあ、第一歩こう、まあ、できることが、できたと思いますし、で、まあ、やはりこういうゲームして明日が鍵になると思います。一旦追いつかれてまたかっていう不安な気持ちも皆さんお持ちになったかと思いますが、それを振り払う岩月選手のゴールだったわけですが、それについてはいかがでしょうか？そうですね、まあ、彼もここ、まあ、ウイングでプレーして点数取ったり、でまたセンターに戻ったり、いろいろいろんなポジション、任されてますけども、非常に今自信持ってプレーしていると思いますし、あと、まあ、早田誠也がその同点ゴール、失点の、まあ、パック取られて、失点しまって、で、まあ、彼がその次のシフトですよね。やはりこうもやもやしてる部分もあると思うんですよ。ちょっと落ち込んだりとか、でも彼はそこはしっかり、こう前向きに取り組んで、で彼の、まあ、プレーでこうゾーンでパックをこうキープできることができたり、で、まあ、岩月のゴールにつながったりしましたので、まあ、やはりそういう経験もすごい大事だと思うんですよね。自分のミスで入れられて、で次のシフトでこういいプレーをして、で、まあ、ゴールにつながって勝てたっていう、ですから、まあ、そういう意味でもこういろんなこう貴重な経験をこう今チームとしてはできていると思います。
ホームラストに明日がなります。改めて明日に向けてお願いできますか。いや、まあ、この勢いをですね、続けて、まあ、点数ここ最近は少しずつ取れるようになってきましたし、あとはこう守りですね。で、まあ、クレーンズも非常に攻めは上手なチームですので、そこをしっかりいいチームディフェンスで、効率よく点数取って、明日はまあ、フリーブレーズらしい解消できればと思います。はい、ありがとうございます。28番山下拓郎選手です。久々の勝利おめでとうございました。ありがとうございます。今日のゲーム内容を振り返ってもらえますか。そうです、先に2点先取された中で、まあ、逆転してまた、まあ、点数入れ合う内容だったんですけど、まあ、最後に勝ち切れたっていうところは、まあ、収穫だと思いますね。苦しい試合が続いてました。ご自身今日のゲームに向けてどんなことに取り組んだんでしょうか。そうですね、まず、まあ、走るっていう、スケートするっていうところをまず前提に、相手よりパック早く奪ったり、相手に早くプレッシャーかけるっていうところをまず意識してやりました。ご自身のゴールは大宮選手のシュートリバウンドだったかと思いますが、改めてあの場面を教えてもらえますか。本当人里選手が本当すごいいいフリップパスが来たので、まあ、大宮と、2対1の形になって、まあ、いい流れで、まあ、あとは叩くだけだったんですけど、いい流れで手数決めれました。ラインメイトが毎試合のようにコロコロ変わる中ではありますが、そうですね、ジャパンカップいろいろ試したりもしてますけど、はい、どんな経験がご自身できてますか。本当、まあ、いろんな選手とコミュニケーションを取りながらやるっていうことは、まあ、いつどの状況になってもその状況になるか分からないので、それがすごいプレーオフに向けて、その収穫っていうか、そのコミュニケーションが生きてくると思うので、まあ、今はいろんなことを試しながらプレーオフに向けて、チームの力を向上させていきたいです。では最後に明日、ホームでの最後の試合になりますが、今日の反省も踏まえて明日への意気込み、課題をお願いします。はい、まあ、ジャパンカップ八戸最終戦なので、まあ、そこ最後勝利で、ファンの皆さんと一緒に勝利で笑顔で終わりたいと思いますし、プレーオフに向けてまだまだチームの力を向上させないといけないので、また今日しっかり休んで、しっかり明日の準備したいと思います。今日2得点 MVP16 番の岩月翔吾選手です。はい、おめでとうございました。ありがとうございます。連敗止めました。まず今のお気持ちをお願いします。連敗もすごいひどい負け方、まあ、自分のホッケー人生で、2点を返されて負けたとか3点を返されて負けたとかあまり経験したことなくて、ちょっとメンタル的にもダメージはあったんですけど、まあ、そこはなんとか今日は勝たなきゃいけないので、はい、そこは気持ちをしっかり作って臨んだので、まあ、結果的には 勝てたので、まあ、良かったと思います。はい、2点ビハインドで逆転して追いつかれてまた突き放してという展開でしたが、はいはい、ゲーム内容を振り返って今日いかがでしたか。そうですね、今課題にしているディフェンシングゾーン、ディフェンスの方なんですけど、そちらまた今日も失点はしているので、まあ、そこはまた課題になってくるのかなと思いますけど、まあ、その分得点は取れたので、はい、よかったと思います。勝ち越し点、はい、篠原幸太選手のシュートが相手に当たって、はい、かな。そうですね、ちょろちょろって、はい、こぼれてきたんで、はい、あの場面いかがでしたか。そうですね、僕がフォアチェック行ったのも高校の同級生の秋元だしキーパーも先輩の大島さんだったんで、今日得点できたのはなんか意味があったのかなとかちょっと考えながら、まあ、でもこぼれてきた球だったんで結構ごっつぁんゴールっていうか、まあ、いいとこ取りだったんですけど、はい、でも決めるとこは決めれてよかったです。はい、終盤追いつかれてまた突き放すゴールだったので、はい、格別だったのではないでしょうか。そうですね、嬉しかったですね。ここ最近も得点に絡んでるので、ちょっとレギュラーシーズンよりは調子がいい部分はあるので、はい、またここから明日やって北海道遠征してプレーオフ、そこまでさらにいいコンディションでいければいいなと思ってます。まあ、ジャパンカップ新しいシステムを試しているブレイズで、はい、ウィングやったり、はい、センターやったり、はい、
経験、どんなことができていますか、このジャパンカップでは。そうですね、まあ、シフト数も多いですし、レギュラーシーズンではここまで疲れなかったこともあり、はい、すごい試合試合疲れるので、まあ、そういったところもケアの仕方ですとか、また次の日の朝の過ごし方ですとか、そういったところはちょっとずつ変えていいコンディションで臨めるようにはしてます。はい、久々の勝利の万歳、ファンの皆さんの笑顔をご覧になっていかがでしょうか。はい、そうですね、ここまで4試合連続オーバータイム、それでもたくさんの方が来てくれているので、まあ、すごい大きい、すごい後押ししてくれてますし、まあ、すごい嬉しかったですね。はい、さあ、明日が八戸でのジャパンカップ最終戦となります。はい、明日に向けて意気込みや課題をお願いします。そうですね、とりあえず D ゾーンをしっかり守って、また同じく攻撃は点数取れれば勝てると思うので、とりあえず明日勝ってプレーオフ韓国で勝って、またここでプレーできるように、はい、頑張りたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。